皆様こんにちは、私、レオと申します。今回は2019年冬旅、第2弾。前回はムーンライトながら号に乗って、京都から東京にやってきました。今回は、ここから北上して、秋田を目指します。いやー、きりたんぽって食べたことなくて、食べるなら本場の秋田に行くべきでしょ？ってことで秋田へ向かっていきます。上野から、東北本線と、奥羽本線でね。え、そんな理由？旅の目的って、そのくらい純粋な方が、楽しいよね。で、今回は上野から福島まで東北本線に乗るんだけど、また大問題が発生したぜ。録画データがなぜか半分くらい再生不能。そう。さあ、どうしようかな。ちょっと誰かに助けてもらおう。なんだ、俺のこと言ってるのか。行くぜ、アドベンチャー。え？ノープランかよ。どうするんだよ。今いるのは上野駅だよね。そう、上野駅は日本の歴史的にも重要な駅だよね。北の玄関口となる上野駅は昔、北へ旅立つ数々の特急、急行、夜行列車が人々のドラマを乗せて出発していきました。今では、もうそんなドラマ的な光景は昔話だ。話は変わって、このチャンネルの視聴者で多い年齢層は20代と50代なんだ。つまり、上野駅の特急全盛期を知ってる世代、と、私を含む、上野駅って、日立しかいなくね、的なイメージの、新幹線世代。なるほど、それで上野発の特急列車を紹介して、知ってもらうのと、懐かしんでもらう試みだな。どうだろう、これで大丈夫かな？まあなんとかなるだろう。じゃあ紹介は翼くん、君に任せるね、よろしく。なんで俺なんだ。今から旅するのは君がかつて走った線路だからってだけだ。なんてマイペースなやつなんだ。こういうのってさ、ただ紹介するだけじゃ飽きちゃうじゃん。だからランキング形式で紹介してくれ。そんなこと簡単に言ってくれるけど、上野駅発特急ってどんだけいるか。さあ、東北ようやく北陸新幹線が開業する前の時代、ここ上野駅にはどんな特急列車たちがひしめき合っていたのでしょうか。じゃあ今回は、上野駅発だった特急列車だけに絞るぞ。結局やってくれるんだねって、走行距離でランキング化していくね。ってことで、早朝の上野駅ナウ。ここから、かつて無数の特急たちが走った、東北本線を北上していきます。さあ旅だ旅だ。ワクワク。よっしゃー。どんな特急たちが出てくるか、楽しみだぜ。うん。まずは前置きをさせてくれ。そりゃそうだ。バタバタ決めた企画だからちゃんと説明しておこう。ミスった情報を載せると新潟送りにされちゃうかもしれないぜ。ゲフンゲフン。じゃあよろしく。上野駅発特急走行距離ランキング。このランキングはかつて上野駅を北へ出発していった特急列車たちをまとめ、その上でその特急の最長の走行距離でランキング化したものであります。しかし、ウプ主は1995年生まれ、つまりその世代を見たこともねえ。当時を生き抜いた視聴者からすると、なんでこれっていうものになってしまう可能性がありますが、その辺を理解した上で見てくれると嬉しいぜ。ちなみに走行距離は、時刻表から計算して出したものであるため、多少、誤差があります。多めに見てくださいませ。そして何より、このランキングから忘れ去られている、かわいそうな特急さんがいるかもしれません。その場合は、コメント欄で復活させてあげてください。あ、急行に関しては今回はランキングに入れてないからね。発行画を忘れるとは何事だー、みたいなのは論点がずれてしまうので、よろしく頼むぜ。ってなわけで行きましょう、オラー。最後、なんで怒った？でも同じ距離、区間を走ってるけど、名前が違う特急っているよな。そういうのは、今回、同じ順位とするよ。なるほどね。上野駅から数々の人々のドラマを乗せて、鍛え帰る人々を運んできた特急列車がいました。この列車、懐かしい、とか、これ、名前しか知らなかった、とか、たくさんの発見がある動画にできれば嬉しいな。上野駅発の特急列車は大きく分けて3方向に分かれる。東北本線系統、上越線系統、新越本線系統だ。今で言う、東北新幹線、上越新幹線、北陸新幹線みたいな感じだね。そうだ、新幹線ができたから、特急がなくなったわけだからな。で、
かつての特急君たちから自己紹介文もらってきたから、それを読むからさ。みんな、どの特急が来るか予想して楽しんでね。では、参りましょう。前置きが長すぎたな。早く早く、一番ショートランナーは誰だ？よし、行くか、第36位。西別がランクイン、第6、ゲフンゲフン。俺たちは、かつて、新特急の種別を生み出したショートランナー。最近は651系が担当、客席サービスで、ますます便利になったぜ。週末に走った種別もいるよ。もうわかったかい？36位。スワロー赤木、ウィンクエンド赤木。ショートランナーの彼らは高崎線、上越線、羊毛線を通り上野から前橋を結ぶ最長111キロ。この2つは彼らの親玉赤木とまとめて後で紹介するね。続きまして第35位、常磐線のショートランナー。通勤特急といえばわかるかな。35位、おはようフレッシュヒタヒタ、ウィンクエンドフレッシュヒタヒタ。この2つの特急はご存知、常磐線特急フレッシュヒタヒの通勤運用。最長は上野勝田間123キロを走ったんだ。フレッシュヒタヒといえば E653 系のイメージなんだけど、この2つの特急は651系なんだね。おはようフレッシュヒタヒは朝勝田を出て上野に向かうんだ。2001年から2005年の4年間運転された。こちらはウィンクエンドフレッシュヒタヒ。定期列車としては2004年から2005年の1年間運転されたんだ。金曜の夜に上野から勝田へ向かって運転されていたよ。土曜日の朝には勝田から上野へ上り便が運行されていたこともあったはず。第34位、さっき言ってた親玉特急、羊毛線のスターだぜ。34位、赤木。スワロー赤木も、ウィークエンド赤木もここで説明してね。赤木たちは上越系統の特急だね。最長は、かつて上野と羊毛線の桐生を結ぶ列車で、上野、桐生間、140キロ。現在は東北本線、高崎線、上越線、羊毛線を通って上野、新宿から熊谷、本庄、高崎、前橋を結ぶぜ。赤木は1950年に快速としてデビューしたんだ。で、1982年上越新幹線開業とともに新特急に昇格。新特急、新快速的な感じ。普通の特急より速そうだね。それは貴様が関西人だからだろう。全然違うぞ。イメージ的には急行と特急の間って感じだよ。特急よりしょぼいのか。その後新特急はあまりに車内が貧相ってことで185系を改良。塗装も変わって新特急赤木は2002年特急赤木に変更されたよ。ウィークエンド赤木は土曜休日に新宿上野から前橋間で運転された。いかにも週末に走るって名前だな。今は週末と休日は赤木、平日にはスワロー赤木が走る。赤木とスワロー赤木って何が違うの？スワローってツバメってこと？スワローって何回も言ってみな。わかった。スワロー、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 スワロー。お、スワロー赤木。なるほど、だから平日運転なんだね。ラッシュ時の高崎線系統はすごく混むからな。じゃあ確かに良いサービス特急だな。2014年から651系全番台が参入。電車指定席スワロー赤木はこの年からスタートしたんだ。指定席料金は車内料金と事前料金で260円の差があるよ。座席に指定券っていうのもあるから気軽に乗れるんだね。第33位、二種別がランクイン。一人目はすごく昔の臨時特急。知ってる人いるか？上野初特急で一番最初に消えたのだ俺。東北本線にも施設特急はいたんだよ。そして二人目、東北本線の新特急といえば俺だ。新幹線の名前にもなった素晴らしき特急だぜ。最近リバイバル復活した。もうみんなわかったかな？33位、ナスの。これは1985年から1995年まで10年間走った新特急。
33位、黒磯。こちらは1969年から1973年の4年間、秋にだけ走った季節特急。この2つの特急は東北本線を北に、高速切り替えて前の黒磯駅まで走る。走行距離は上野、黒磯間、約59キロ。特急黒磯、聞いたこともなかったよ。ここ黒磯行きだったのか。まずはこの謎めいた特急について解説しよう。古すぎて、もはや写真すら残ってないんだな。1969年10月、8両編成の181系を使って、上野から黒磯間で2往復で運行開始。綺麗だろ、これは那須高原の紅葉だ。ここへの観光特急として設定されたのが、この、特急黒磯。東京翌年1970年秋には東京発着便も1往復設定。翌年1971年には春にも季節運転開始。東京発着便は消えたんだけどね。季節特急ってつまり観光特急ってことだよね。この時代は季節特急ってのが結構出てくるんだけど、観光用だから停車駅がものすごく少ない。黒磯行きの便はなんと西那須野駅のみ。大宮宇都宮通過はすごいな。でも、この特急が有名じゃないのは寿命が異常に短いからなんだ。上野から黒磯間には1966年から急行、那須野が走っていた。特急黒磯より先に登場しているんだね。じゃあ吸収されるのか。登場から、たった4年後の1973年10月、特急黒磯は上野特急初の廃止。そして急行、那須野の時代が12年間続いてから、新特急時代が訪れる。これが新特急の真実だ。なんだ、転換クロスシートだ。関西の221系とかとほぼ一緒だな。これに特急料金、遜色特急とまで呼ばれてしまった。新特急は1985年に、それまでの急行を格上げした種別なんだ。さっきの赤城と一緒だね。新特急那須野も、急行那須野を1985年に格上げして登場。上野、黒磯間の9往復で運転開始。特急と呼ぶには、当時の185系はあまりに貧相な車内だった。それもあってか、新特急那須野は利用者低迷。登場から、たった3年。1988年から、快速ラビットに、格下げされ始めたんだ。ついに1990年、デビューから5年で、朝夕の1往復になった。そして、上野発着から新宿発着になった。うわ、悲しいな。那須野さん。いや、悲しいだけじゃない。1995年、東北新幹線、東京から那須塩原間の、青葉が、那須野になった。新幹線に名前が受け継がれたんだ。一往復残ってた新宿発着の、新特急那須野はどうなったの？多分、廃止だよね。残ったんだな、これが。朝に走った一本は、特急おはよう栃木になって、夜の一本は、特急ホームタウン栃木となったんだ。こうして、新特急那須野は10年という短い歴史に幕を下ろした。今年の5月に、懐かしの新特急那須野、として、リバイバル運転されて注目を集めてたよね。さあ、まだまだ行くぜ。第32位。二種別、ランクイン、俺たちのこと知ってる人は少ないだろう。上越臨時特急だ。代表的な新特急の陰で臨時として仕事をしていたぜ。32位、リゾートみなかみ。この特急は土休日運転、1往復の臨時列車。32位、ビュー谷川。上越線にまさかの251系が走ってたんだな。この2つは上野から上越線、みなかみ駅を走ったよ。走行距離は上野から、みなかみ間、約60キロ。詳しい説明は、特急みなかみのターンでするね。第31位。常磐寺で活躍した通勤特急兄弟。平日の朝夕に通勤客を乗せて走りました。31位、爽やかひさひさ。31位、ホームタウンひさひさ。朝は上りの、爽やかひさひ。夜は下りの、ホームタウン日立。上野から、土浦、水戸、日立、高萩を、結んだよ。最長距離は、上野、高萩間、約64キロ。爽やか日立は、1989年から、1998年まで、運転されていた。
485系が使われ、1991年まで、日立発、上野駅で運転、1991年から1998年までは高萩発、上野駅で運転されたんだよ。ホームタウン日立は、1990年から1998年の間に運転された。さらに、1993年から2本増発され、3本で運転。1号、土浦駅、3号、日立駅、5号、水戸駅となっていた。晩年の1997年から1号に E653 系が使われ、14両で運転。1から7号車は、高萩駅となっていた。3号、5号は勝田駅だったよ。なんか、有名な特急が全然出てこないぞ。代表的な485系、長距離特急たちはまだまだ、先に構えてるぜ。ハツカリとか、やまびことかは知ってるぜ。そいつらはまだまだだ。威厳を感じるだろ、俺も含めて。夜が明けてきたね。ずっと流すんでね。次は誰がランクインしてるんだろう。次はすごく豪勢だ。4特急が、ランクインしている。うわ、当てよう。第30位に。関東の人の癒しの地。温泉に行くなら俺たちに乗るだろう。651系の参入で、さらに快適な俺たちの登場だ。30位、グサグサ。30位、知らね。30位、グサツ知らね。30位、スーパーリュウグサグサ。この4特急は、東北本線高崎線上越線吾妻線を通り、新宿、上野から、長野原草津口、万坂沢口を結ぶんだ。最長距離は、上野、万坂沢口間、174キロ。草津温泉は、日本を代表する温泉地の一つだよね。草津の歴史はすごく深く、ヤマトタケルとかが発見したとも言われてる。それは深すぎる。1000年以上じゃないか。俗説だけどね。とにかく東京からも比較的近い、この温泉は、昔から有名で、ここに行くための、交通手段として、1960年に上野から長野原に臨時準急、草津が運転されたのが最初だ。その後、1962年定期列車化、準急草津。1966年急行列車化、急行草津。そして1971年、長野原から大前間延伸開業、吾妻線が誕生したわけだ。吾妻線って案外新しいんだな。そして、急行草津は終点、大前駅の一つ手前、ここ、万坂沢口まで運転されることになった。そしてここで、臨時特急、白根誕生、157系が担当した。4年後の1975年、臨時特急白根は183系に車両が変わる。さらに1982年には、特急白根定期列車化。185系での運転となる。遜色特急デビューだな。特急白根、急行草津の時代か。でも、特急白根も、急行草津も同じ185系ってさ、もはや、分かれてる意味あるのか？まあ一応、急行草津は165系が主流だったけどな。でも、確かに分けてる意味はなかった。どうなったと思う？合併したんだな。特急も急行もあまり設備は変わらないからか、ついに1985年、この2つを統一。ここで、新特急草津、デビューとなる。新特急は、特急と急行の間っていうイメージだもんね。新特急といえど、185系の車内設備は劣っていたこともあり、1995年から1998年にかけて185系がリニューアル、車内も普通の特急車に劣らないようにリニューアルされた。急行の名前、草津が残って特急の白根が消えるのか、結構珍しいパターンだね。白根の名前は消え去ったかと思われたが、2005年、白根、渾身の一撃。と休日、運転の全車指定席特急。草津知らねえ、がデビュー。草津に自分の名前をねじ込んだな。渾身の一撃も虚しく。この列車は2年後になくなってしまうんだけどな。さらに1995年、251系を使った臨時特急スーパーリュウ草津が上野から万坂沢口間で運転されたんだ。251系がスーパーリュウ踊り子以外で走ってたことを初めて知ったぜ。その後2014年には、651系に車両が交代されて、現在に至るよ。ちなみに2016年に、万坂沢口乗り入れ終了。今は行かない。おい、臨時特急の存在を忘れてるぞ。
って人がいるかもしれないけど、吾妻草津とか、リゾート草津とかは新宿発着だったから、今回はランキングから外しているよ。まあ、特急草津についてはある程度わかったよ。次は、いなくなった臨時季節特急がランクイン。マイナーなファンしか知らないんだろうな。第29位。横軽、といえば、浅間だと思う人は多いでしょう。でもこんな臨時特急の僕もいました。覚えててくれた人はお久しぶりです。季節特急といえばこの僕。わかる人、かなりコアな、鉄道ファンだぜ。29位、そよ風。季節特急そよ風は、東北本線高崎線、新越本線を通り、軽井沢への観光アクセスを担った。最長は、上野、上田間、約86キロ。この列車は、東京、上野から、軽井沢、中軽井沢、上田を結んだんだ。1968年に157系で登場、避暑地である軽井沢へ夏季限定で走った。デビュー翌年の1969年からは、約81系が担当することになったよ。軽井沢の別荘ブームはとても大きく、特急、浅間だけでは、さばききれなくなり、救済列車として、そよ風は生まれたよ。軽井沢への輸送をメインにした特急だったから、すごい特徴があった。浅間とかと違う特徴だろ？なんだろ。薄い峠を単品でぶっちぎるとか？助けなしで。んなわけねえだろ。上野から横川間が、ノンストップだったんだ。大宮も高崎も通過していたのか、さっきの黒い外と似てるね。同じ季節特急族だからね。後に、その二駅は停車するようになったけどな。車両は181系の後、189系、489系が使われてた。薄い峠越え特急の一人だったんだな。浅間、白山の陰で、そよ風も薄い峠を越えていたよ。末期には185系も使われていた。185系の薄い峠越えも見れたんだ。185系は、浅間にも使われなかったもんな。特急そよ風は、臨時特急としては長く、29年も走った。名脇役っていう感じの特急だったんだね。そうだな。彼は引き際も侍的だった。1997年、長野新幹線開業の2ヶ月前に、そよ風は、ひっそりと、浅間より先に目立つこともなく、消えていった。第28位。そろそろ距離的にも、関東地方から出始めるよ。2010年から臨時運転になってしまったけど、元新特急族として、上越線を走り抜けていたよ。谷川岳への観光は俺に乗ってくれ。わかったかな？28位、水上。水上は、上野、水上間を結ぶ上越線特急列車。最長距離は、上越国境を越えて、上野、越後湯沢間、約95キロ。第27位。これは特急水上の前身、同じタイミングで説明するよ。27位、谷川。谷川も同じ、上越線特急。最長距離は、上野から、越後湯沢の次の駅、石内まで行った。202キロだ。水上、谷川の先祖は、1957年に誕生した、臨時準急湯煙だ。準急なんて、時代だな。さらに1968年には、湯煙が上野から、水上間の急行になる。これは、水上温泉郷への観光のために、設定された優等列車だぜ。温泉温泉。そして1982年、急行湯煙の一部を格上げ、特急、谷川が、誕生した。新特急485系でも、谷川は最初、特急でデビューなんだな。そして、185系が増えた1985年、急行湯煙、特急谷川を合併、新特急谷川として、5往復設定されたんだ。やっぱ、新特急になるんだな。合併パターンばっかり、引き飽きたぜ。文句言うな、車を壁と合併させるぞ。壁？冬場には石内まで、スキー客を運ぶ列車でもあったんだよね。これが、さっき言った最長距離だ。ここで32位の特急も登場する。1996年、251系を使った観光特急、ゆう谷川が運転された。谷川は、上越線観光列車の側面もあったってことだね。でも、谷川って上越新幹線じゃない？ガーラ湯沢駅とかの。水上誕生の理由は、そういうことだ。1997年、上越新幹線の越後湯沢駅の列車を、谷川とした、
名前が被っちゃうから、水上になったんだね。名前は変わったけど、新特急谷川と運行形態は変わらなかった。新幹線ができたのに、廃止にならない珍しいパターンだな、谷川くん。そうなんだ、上越新幹線は、水上駅とか、渋川駅とかの主要駅は通らないから、そういう需要も担っていたのが、生存理由だ。新幹線ができても、新特急水上は、安泰だったんだな。残念ながら、そんなことなかった。え、水上くん、ダメだったのか？利用客が深刻なほど減っていった。特に高崎以北はやばかった。上越新幹線、高速道路もあるからね。その対策として2004年から、上野から新前橋間を、特急草津と、全列車が並結運転となる。14両編成と迫力のある姿が見れたぜ。さらに1往復を臨時特急に格下げという措置が取られた。なるほど、これが32位の臨時特急リゾート水上なのか。まあ、新特急水上は観光列車って感じだけじゃなく、東京近郊の通勤需要も新特急草津と共に連結して担っていたぜ。それでも渋川から先の需要がどんどん少なくなっていった。ここまでしてもダメか、嫌な予感がするな。2010年、特急水上はついに臨時列車に降格。土休日のみの運転に。まあ土日の観光特急として残れたならいいんじゃないかな。マジか、ダメだったの。2012年、土休日運転廃止、水上は季節運行になった。オーマイゴッド。2017年には5年ぶりに夏季運転、この年から651系になった。なんだかんだ、水上は現代も残っているわけだな。よかった。第26位。ここでは、常磐寺から、3特急がランクイン。さあ、一人目。俺は、快速準急急行を経験してきた。でも消えちゃったんだ。しかし最近、特急として、帰り咲いた。そして二人目。これを言えば、鉄道好きは絶対わかるはずだ。言うぞ。俺たちは常磐ゴレンジャー、わかっただろ。三人目。ダメージを負った常磐線に新しい特急車両がやってきた。デビューの前に臨時特急として皆様に挨拶したよ。これ全部わかった人は、だいぶ鉄道通だね。さあ、参りましょう。26位、ときわ。26位、フレシリタヒサ。26位、復興岩木空がある。フレッシヒタチと、トキワは常磐線特急。復興岩木空ガールは臨時特急だよ。最長距離は、上野、岩木間、211キロ。1969年常磐線特急、ヒタチが登場。1972年から485系が担当。1985年まで、急行トキワ、特急ヒタチが常磐線優等列車だった。1989年、タキシードボディのすごいやつ、スーパーヒタチ登場。そんなあだ名あったのか。これは、特急ヒタチの速達タイプとして7往復出てきたんだ。スーパーヒタチは翌年10往復に。倍増した。すごいな。そして、スーパーヒタチに注目が集まると、485系特急ヒタチのサービスの際、老朽化が目立ち始めた。新しいの作ろう。ってことで1997年、常磐ゴレンジャー登場。彼らの名前は、ただの、日立で収まらなかった。そう。俺たちは、フレッシュ日立。すごいな。5色もあったのか、何が来るか楽しみにできるな。翌年には、485系、特急日立を全て置き換えた。ここで、日立だけの愛称は一度、消滅するんだ。嬉しそうに話してるけど、君が駆逐されたんじゃないの？フレッシュ日立は、常磐線の準速達特急として、走ったぜ。この年に、おはようライナー土浦、ホームライナーも、吸収した。常磐線特急は、スーパーヒタチ、フレッシュヒタチの、2系統になる。651系も短距離特急は、フレッシュヒタチで走ったんだね。序盤で説明した、こやつらも651系で運転されていたよ。それから、安泰に過ごしていたゴレンジャーこと、E653 系にも、2013年に転機が訪れた。登場から16年目のことだ。前年の2012年に登場した弟、E657 系が大量生産。651系と E653 系の常磐線特急を置き換えたんだ。常磐線特急に、
世代交代の時が来たんだな。この E657 系がデビューする前、1日だけ臨時特急が走った。それは臨時特急復興岩木空がある号。E657 系がデビューする前に、この新型特急を使って運転された。常磐線も絶望的な被害を受けた東日本大震災。その1年後、常磐線には新型特急がやってきた。この特急車両を使って、復興に向け、上野から岩木間を走りました。そんな E657 系もすっかり常磐線の顔として定着した2015年。上野、東京ライン開通とともに、常磐線に新しい特急種別が誕生。その名は、ご存知、特急、トキワ。日本の特急というか、かっこいい名前だな、トキワって。この特急は日中、上野じゃなくて品川まで運転してるんだぜ。フレッシュ日立が、トキワに変わったイメージだね。ちなみにここで、日立も復活したわけなんだけど、日立と、トキワの違いってわかるかい？スーパー日立と、フレッシュ日立と同じ関係ってことだろ？まあそんな感じだな。トキワは、常磐線停車型特急だ。上野から水戸間をほぼノンストップで行くのが、日立。土浦、石岡、友部など、ちょこちょこ停車していくのが、トキワだ。長くなったが、これが常磐線、準速達特急だぜ。どんどん復興する常磐線、これからも、元気に走ってほしいぜ。そろそろ休憩しない？疲れたぜベイベー。はい、25位。俺も臨時。